皆さんお疲れ様です。 SJ です。まずはチャンネル登録の方よろしくお願いします。それでは始めましょう。おはようございます。まずは、7月13日に行われる、これ IBF ウェルター級のタイトルマッチ、ジャロン・エニスの試合なんですけど、当初 IBF 3位のコーディ・クロウリーと行う予定だったのですが、まあ、コーディ・クロウリーが、これは、まあ、キャンセル、怪我ですかね。まあ、そこで、まあ、急遽ね、エニスの試合がどうなるかっていうのが、わからなかったんですよ。まあ、いろんな日にちをスライドするとか、まあ、代役が出るとか、いろいろ言われていたんですが、いや、なんとか無事に、昨日、決まりましたね。コーディ・クロウリーの、まあ、代役となった選手が、デイビッド・アバネシャン。30勝4敗、18KO の選手ですね。この選手は元、ウェルター級のチャンピオンで、まあ、過去にはシェーン・モズリーにも勝っているんですよね。だからこの当初行われる予定だったコーディ・クロウリーよりは、まあ、ちょっとワンランク上かなといった選手ですよね。まあ、ジャロン・エニスの方も、まあ、当初の相手より、まあ、レベルが上がって、まあ、嬉しいよと言ってますね。これの、この試合っていうのが7月13日、日本時間で7月、14日。これがエニスの地元、フィラデルフィアで行われます。エニスはもうウェルター級では最強と言われていて、まあクロフォードと、戦えないかというね、みんなの期待はあったのですが、ちょっとエニスはまだ対戦相手に恵まれていないですね。まあこっから上に行けるかどうかですよね。まあどうせならエニスがウェルターで、まあ、4団体統一、してほしいですね。まあ、そうすればビッグマッチへと繋がっていきますね。まあ、とにかく試合が行われるようでよかったです。はい、これ、まあ、ダゾンで見れるんでね、楽しみにしましょう。そして、まだ何個かニュースあるんですけど、いよいよあと4日と迫った、WBA、世界ライト級タイトルマッチで、行われるジャーボンタ・デイビス対、フランク・マーティン。これ4日前ということで、これがグランド・アライバルといって公開の顔合わせですよね。まあ要はエンタメで、まあ会見をやるということですよね。まあここにデイビスが、まあフランク・マーティンのプロモーションが悪いから俺は行かねえと言っていたんですよ。これがね、まあもう冗談だと思っていたんですよね。誰もが。そして、まあ先ほどですね、そのグランドアライバル終わったんですが、やっぱりね、デイビスが来なかった。いや、マジかという、どこ行ったのか。まあこれデイビス何をしていたかというと、これももうバレてるんですけど、デイビスなんとこのグランドアライバルには行かず、なんとランニングをしてるんですよね。トレーニングをしていた。これはどうなのか。そして、まあ代役として、デイビスのトレーナーのカルビンが出席した。まあだから、まあこのトレーナーのカルビンによると、まあデイビスは、まあ土曜の夜には、まあしっかりと、出てくるから心配しないでくれとね、もう。まあここに悪気とかはないんでしょうね。まあそれが、アメリカといったところでしょうか。まあ日本だったら考えられませんよね、こういうのって。まあこれもエンタメの一つなんでしょうね。これ、会見来なかったことで話題にはなる。まあメディアが、これ取り上げますもんね。これもサービスの一つと取るべきなのか。ただこれ見たさに結構、まあ集まる人もいるんで、まあこういう人たちに対してはね、どうなのか。この辺っていうのは結構疑問ですよね。これ、だから、デイビスこれ、このグランドアライバルに、来なかった。これ罰金とかもあるんでしょうね、おそらく。もしかしたらですよ、デイビスなんか減量が厳しいとかもあるかもしれませんね。だから減量が厳しくて、まあ、体重を落とすのに必死で、そんなものに行ってる暇はないといったところかもしれませんね。そこでフランク・マーティンどういうインタビューを受けたかというと、この来なかったデイビスに対してそこまでひどいことは言ってないんですけど、特に気にしてないというか、まあ、調子はいいよ。しばらくトレーニングしてきたし、集中している。目標はここに来て彼を倒すこと。その準備はしっかりとできている。理由があってここにいる。このクソみたいな試合を制するためにここにいるんだとね。僕にはスピードパワー IQ がある。全部手に入れたような気がする。試合当日見てくれと語っていますね。特にデイビスに対してそこまでのことは言っていませんね。まあ、とにかくね、試合当日、
うん、楽しみにしております。しっかりと、うん、できるのでしょうか。楽しみです。この試合っていうのは、日本時間で6月16日日曜日、これがワウワウオンデマンドで生中継ですね。これワウワウオンデマンドだけではなくて、普通のワウワウプライムでも生中継ということですね。これはビッグマッチですからね。これ大体時間は、放送時間は、まあ10時ぐらいからですよね、朝の。まあメインイベントはいつも通り、まあ13時ぐらいではないでしょうか。まあ無事にね、試合が行われることを祈りましょう。そして、もう一つのニュースなんですけど、まあ井上尚弥選手が出場するかもしれないと言われていた、リアドシーズンですよね。サウジのトゥルキアラルシクのリアドシーズン。これ、9月21日に、イギリスのウェンブリースタジアムで行われる興行、これに井上尚弥選手が出るのではと言われていたんですよね。だからね、これちょっともう一部で上がっているんですけど、まあメインイベントはアンソニー・ジョシュアとダニエル・デュボアに決まりました。そしてアンダーもこれ一応これダゾンから出ているんですけど、ここに井上尚弥選手の名前はないですね。一応これメインカード4試合といったところでしょうか。オペタイアン出ますね。ミカエル・ジャンと戦うのか。そしてシェラーズ、あ、ユーバンク・ジュニア。だからここには載ってないで、井上尚弥選手は、この9月の試合は、有明アリーナで DJ ドヘニーと戦うのが有力ということですね。ただちょっとこれまだわかりません。もう毎日毎日ね、まあいろんなニュースが更新されていくので、あとメディアの数もね、本当に半端ないんで、もういろんなメディアがね、面白半分でいろいろ情報を出すんでね。まあ、これ正式発表待ちたいところなんです。ここに出ることは多分ないんではないでしょうか。まあ、出て欲しかったですけどね。まあ、とにかくね、早く決まってほしいですよね。まあ、そしてね、世界ではね、井上尚弥選手、まあ、先日アメリカで語ったこと。まあ、スーパーバンタム級であと4、5試合する。まあ、来年いっぱいもスーパーバンタムで戦うフェザーは、まあ、しっかりと体を作ってからと、これ、インタビュー受けましたよね。そこで結構あらゆるメディアが、やっぱりこれ、井上尚弥選手の期待の表れなんですよね。やっぱり世界は、フェザーで見たい。フェザーの選手と戦ってほしいというところから、まあ、井上尚弥は、もうビビってるとか自信がないとか、いろいろ報道してるんですよね。まあ、これで、井上尚弥選手ね、どう受けているか。まあ、まあ、ただね、これファンが望んでいることですよね。このフェザー級でやってほしいっていうのは。ファンの期待に応えるか、それとも、我の道を行くか。はい。本当にスーパーバンタム級で来年いっぱいもやるのか、これはね、一試合ごとに多分変わっていくと思うんですよ、意見が。まあ、いい話が来れば、うん、じゃあやってやるとかね。まあ、いろいろ変わってくると思うんでね。まあ、これは見守るしかないですよね。ただ、井上尚弥選手もね、31歳で、まあ、33歳から、フェザー級って言うとちょっとやっぱり疑問はありますよね。33歳。ちょっと遅いんじゃないかな。今がピークなんじゃないかなとは思うんですよね。はい、どうなるか楽しみですね、これも。はい、ではね、もう毎日毎日いろんなニュースが出てくるんで、本当に面白いですよね。まあ、明日になったらまた新たなニュースが出てくると思うんでね、またこちらの方でアップしていきたいと思うので、皆さんね、チャンネル登録、あと X と Instagram もフォロー、ぜひよろしくお願いします。それでは以上です。ありがとうございました。